2つの、あ、こっち行っちゃおう。え？え？何これ？これさあ持っとるね。もうやだ持っとるのが、何があったんだ。火炎放射器の使う出番が来た感じ。これはアクセスには上級職員権限が必要です。開いちゃったよ。開いちゃったけどさ、もう一個こっち側あるけど、まあ行ってみようか。武器的にはこの火炎放射器だよね。虫が、あ、なんかある。ショットガンだ。ああ。何？うわ！燃やしますよ。燃やしますよ。ああ、熱そう。これが本当の植物人間だよね。あ、スタングレネード。あー、ちょっとアイテムが増えちゃったね。ちょっと一旦戻ろうか。すぐ近くだもんね。ボックスの中にアイテムをしまいに行こう。うん、ここまで来ました。これも使わないんでしょ。これも、うん、置いて、取り出してショットガンの弾作ろう。うん、今マグナム弾はないから、マグナムはつけとこう。よし、隙間ができいの。火炎放射器はここで使っていこう。もう一度来た。なんだろう、インプットコードわからない。これは薬液を散布します。おお、乾燥した散布装置用カートリッジ。また別のところで使う。
じゃあいざ戦場へ行きましょう。やだー、見るからにこっちだけどさ。あ、行き止まりか。行き止まり。あ、こっちも。うわー、出てきよった。燃えてくれ。2体来たな。一緒に燃えてくれるといいな。うわー、同時に倒せればよかったけど。こんなところのハーブなんて取りたくないよね。取っとこう。あ、いけない、いけないんだ。まさかまさか。あっちにレッドハーブある。これは、うわー、これさスマホで写真撮りたいようなやつだよこれ。ちょっとスマホで写真撮ろうこれよっしゃ、写真撮った。まだ音する。うわっ、出てきた。どっから出てきたお前。これあれかな、上から落ちてくんのかな。レッドハーブだよね。いただきます。ちょっとちょっとアイテムリストが圧迫されてきた。新たな研究所。何を見ようか。お、グレネード。メモ用紙だ。なんだろう、なんかこれ枯死剤の製薬、枯葉死剤の製薬、プラント43の、枯葉死剤の製法からのカートリッジを薬液これは充填器にセット UMB ナンバー721を規定量注入、急速に冷却する。プラント43の急成長速度は驚異的であり、万一の事態が起きた場合制御は困難である。非常時には蒸気製薬を用いて生成した枯れ葉剤を散布し被害を最小限にとどめること。これだよね、これは持ってる。これを冷やす必要があるってわけだ。わからん半分ほど欠けてたね。あ、まだなんかあるね。よし、これはパウダー台。こんだけいっぱいあると困っちゃうね。もう他に、一旦戻ろうか。ここ下手したら植物人間無限湧きとかありそうだな。あれ？こっちじゃなかったっけ？ああ。で、まずこれだよね。さっき、シャメで取ってきたんで、これ。こういうの覚えられないんだよね。これで。
あれ？あ、エンターか。よしよしよし。階段あったっけ？階段でしょこれ多分。絵的に。ここに階段あった？あ、これ？あ、降りれるじゃん。1階あるんだ。ここで冷却するとかそういう話じゃないの？いろいろある。イーストエリアの地図。まだある。ガンパウか。拾えない。あ、こっちもまだ通じる。これいやーすごいな。イーストエリアだけでもめちゃ広いな。あの管理者権限を取るのに。そうだよね、今アイテムが急加速に増えちゃった。あんだけ隙間があったのに。今ちょっとどうしよう。こっち側のエリア一旦戻った方がいいかな。2体いる。やばい。ナイフ。こんなところにリッカー2体か。瀕死やん。瀕死ですよ。どうしよう、一応いろいろ隙間は空いたけど。なんかあるね。あ、ナイフか。うん、ナイフと。この辺でちょっとこうセーブエリアあると助かるけどね。イグジット。そう。わお。ここどこに繋がるんだ。イーストエリアだけでもめちゃくちゃ広いっていう。うっ、もう生きてる。びっくりした。誰かが残したメモ。皆果実になった。彼らは蘇る。何度でも燃やせ。彼らの全身が黒い灰になるまで。それ以外方法はない。火炎放射器そんな使ったらまずいな。
信号変調器。何に使うんだこんなの。あーでもあそこだな、うん、一応調べておこうか。ああなんかスペースボタンある。なるほどね、これってるね。うん、なるほどね、わかったわかった、うん、まだここじゃいいでしょ。しょうがないので組み合わせで、うん、5発か。でも5発か。死んでない。マジかこいつら、しぶとすぎ。ここって来た場所ではないよね。なんか戻ってくる系だと嬉しいんだけどね。いや戻ってきた。ここでちょっと落ち着こう。